まるで竜、謎の生き物。どうも、藤ピコです。おつぴこ。こちらのヒゲが生えた竜、名前はシェンロン、学名はダーゴンブラウレ。不思議な玉を7つ集めると出現するっていうのはめっちゃ嘘で、こちらヒゲ水ヘビというヘビなんですな。学名はエルペトンテンタクラタン。カンボジア、タイ、ベトナムに生息。その名の通り、鼻先に生えた2本のヒゲが特徴で、その姿まさに伝説の竜。こちらのヘビ、完全水生で、このヒゲは水の振動を感知して獲物を捕らえる役割があるんですな。ちょっとだけ陸地でごめんな。食性は動物食で、魚や甲殻類を食べるんですな。さらに奥歯には毒牙があり、それで獲物を動けなくする。いやーもう見た目かっこよすぎでしょ。鱗もジャギッとして毒ヘビ感があるし、迷彩カラーがまたイニシエ感もある。ちなみに触り心地は紙やすりのようにザラザラしてます。最大全長約100センチ。もうとにかくビジュアルが良すぎる珍しいヘビ。ちょっとだけコンセントに見えなくもない。そんなところも魅力的な不思議で可愛いやつなんです。大きな水槽で優雅に飼ったらかっこええでしょうな。